ただいまから一人旅行演習をやります。11月25日に小雪ちゃんといちごちゃんが初めて来てくれるので、あの墓耳プーバンドの秋の音楽フェスティバルの一人旅行演習をただいまからやります。一連の流れをやっていきます。コスプレの練習です。初め私はこれで現れて、で皆さんに一人ずつ自己紹介をしていってもらいます。でこのあと、1曲目は六本木真珠で、この格好で叩きます。六本木真珠は小雪チャンネルさんが歌ってくれます。私とビバちゃんとちゃんいちごさんとじゅんちゃんちさんと4人で歌います。かっちゃんのギターで、カラオケに合わせてかっちゃんのギターで踊ろうと思います。途中で私今帽子が落ちましたけど、本当はプラスチックの帽子なんですけど、かさばるのでこの次元大輔の布の帽子にしたんだけど、落ちちゃうから顎紐をつけるかプラスチックの帽子の方に戻すかしないといけないので、皆さんも帽子が落ちちゃうかもしれないので、その辺は気をつけた方がいいかなと思いました。ただいまからデザイアーになります。小雪チャンネルさんが歌ってくれます。小雪チャンネルさんも着物で歌ってくれます。ちゃんのギター伴奏で歌います。小雪ちゃんと2人で歌います。私がハモリになりますが、本日は上を歌わせていただきます。生きてゆくことの意味、問いかけるその度に愛しい人。
人の温かさ、この星の片隅で巡り会えた奇跡はどんな宝石よりも大切な宝物、泣きたい日もある、絶望になりく日も。次はこの格好のまま、アン・ルイスのアーム・ジョーを叩きます。歌は小雪チャンネルさんが歌ってくれます。